はい、皆さんこんばんは。念願の iPhone 新型来ました。早速お見せしたいと思います。じゃーん。どうですか、新型 iPhone 小さくないですか。はい、特徴的なレンズが一つ、この丸くて小さいフォルム、かっこよくないですか。時計が狂ってますが気にしないでください。スライドして YouTube とか、まあ、SIM が入ってないんで何も接続できませんが、で今回から新しく搭載された、じゃーん、はい、ドックコネクター、新しいドックコネクターです。いかがですか。快適ですね。という茶番は置いといて、はい、じゃーん、来ました、 iPhone 15 Pro Max。 まだ全く開封していません。早速開けていきたいと思います。楽天モバイルで購入しました。えい、うん、お前なんか人間じゃねえ。はい、開けますよ。ピリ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 、お前なんか人間じゃねえ、お前なんか人間じゃねえ。じゃーん、じゃじゃーん、じゃーん、いきなり背面ブルーチタニウム、うん、じゃーん、真っ白、こんな画面なんですけど、真っ白な画面撮りたくないです。汚れるんで撮っちゃいます。うぃー。で早速、いろいろ設定して使っていきたいと思います。入ってるものはこれだけ。 USB-C 端子になりましたね。ついに USB-C になりました。汚れる前にケースに入れていろいろ設定していきたいと思います。とりあえずケース頼んでおきました。 15 Pro Max ブラック、全面保護用のケースですね。全面保護のケース頼んでおきました。こんな感じのやつ、汚れる前に入れて設定していきたいと思います。ナノシムと eSIM2 つ入れ、デュアルシムで運用しているんで、eSIM を入れ替えないとなんないような、あ、eSIM じゃない、デュアルナノシムを入れ替えないとなんないと思うので、ナノシム入れ替えてから設定ですね、していかないとなんないと思います。汚れる前にやっていきます。はい、ということで iPhone15 Pro Max 256GB ブルーチタニウム、発売日の翌日9月23日手に入れましたので、ご報告まででした。この後いろいろ設定して、SIM 入れ替えたりして使っていきたいと思います。汚れる前にいろいろやっていきたいと思います。それではまた。じゃあ、じゃあ、かっこいい、したっけねー。